見てよ。捨てて。嫌だね。お願い。俺がもらう。私の写真なら他にあんじゃん。え？もっといい写真が？勘違いさ。俺の間違い。うん。こうやって誰かの写真を撮れば永遠に残せるんだ。さっきの？ああ、写真には変わりない。面白いね、写真って。写真って普段目に見えないようなものが映り込むんだよ。例えば？人の心にある真実とか。へえ。その時の真実を撮れば永遠に残せるんだよ。写真って深いんだよ。私の写真からは何を感じたわけ？何も。はぁ？冗談だって。よせよ。もう。ちょうだい。やっぱ欲しいんじゃん。ありがとう。寝ちゃってたわ。うん。カメラいじってたの？うん、別に何も。そっか、うん、今度あの公園に遊びに行こうよ。行けるかな。大丈夫、今度こそ行けるよ。そうだね。そういえばエリカに見せたい写真があるんだ。絶対気に入ると思うよ。なんだろう。ごめんね。やめよう。
彼女の希望なんだ。うん、こっちにいる友人を集めて開いてほしいってね。うん、それでエリカの友人が開いてくれた。よかったな。うん、俺は何も。で、どうだったの？苦しまずに行ったよ。うん、でも頑張ったんだよ、彼女なりに。そうか。俺は何もできなかった。カイト、そんな落ち込んだって。エリカちゃんはもう戻ってこない。分かってる。お前みたいなやつに見守られて幸せだったんじゃないか、きっと。うん、自分を見失うなよ。自分が一番傷つくんだから。私たちを笑わせてくれました。
本当にこれでいいのか？これでいいんだ。お前がやれ。ああ。本当に？エリカ、エリカ君なのか？うん。どうして？ん？ここは？カイトが撮ってくれたんじゃん。ああ。何？待ってくれ。君が本物かどうかもわからない。エリカに会えたのは嬉しいよ。でも君は。言わないで。死んでることくらい知ってる。ああ。怒ってる？いや。本当は怒ってるんでしょ？怒ってなんかいない。なら、どうして？喜べないかって。うん。エリカ、君はもういないんだ。ええ。俺の前からも、誰の前からも。分かってる。素直に喜べないさ。
でも…でも何？俺は残されたんだ。私だってもっとカイトといたかった。そうだよ。うん、俺だって。でもあなたは一人じゃないわ。そんな…いいお友達がいるじゃない。それは君も同じじゃないか。お互いね。はい、ポーズ。ねえ、この木に名前彫ろうとしたの覚えてる？イニシャル彫ろうなんて言ってさ。俺じゃないよ。え？確かにビビってたよ。ああ、ヘビにね。違うよ。嘘、ヘビ嫌いじゃん。エリカが嫌いなものなさすぎるんだよ。そうだけど、これからは一人でやらないとね。うん。はい、ポーズ。ここは？そう。懐かしいな。そうね。あの時もこんな感じだった。同じよ。そうかそうか。書いとったら。私カイトの写真好きだな。今更？好きだよ。うん。カイト、あなたは言ってたよね。写真には普段目にはできないものが映り込むって。うん。私には何が写ってる？エリカには溢れる優しさ。さ、優しさ？うん。みんなが知っている以上の優しさと喜びが詰まってるんだ。うん。そうさ、俺を幸せにしてくれる。カイト。うん。カイトこそ人を幸せにできる。え？あなたの撮る写真で。俺の写真？そうよ。もっとあなたの写真を見たい。うん。あの時私を虜にした写真のようにもっと人々に見せてほしい。うん、見守っててほしい。こんなとこに。
ん？大丈夫？ええ。あ、カメラ。あ、写真好きなんですか？ええ。へえ。見て、こうやって風景を撮ってるんだ。綺麗。ありがとう。まあ、まだ見習いみたいなもんなんだけどね。そうなんですか。人の写真は？あ、撮ろうか？いいの？もちろん。ありがとう。じゃあ、そこに立って。はい。はい、ポーズ。
you.